潰さねえか。ジョニコングフルパーマックスカメハメハー。いうわけでチチーズジョニくんどーす。いうわけでな、今日は友情ランクの上げ方3つ言わしたって思っとる。で、3つ目次まで言うてまうと、あれやね、友情ランクの上げ方3個の方法やね。これ初心者用やね。で、もう1個は友情ランクのリストやね。リスト見せてまう。リスト見せててまうんと、もう1個はわしのな、その T 字幕やね。その、なんか、わしドラゴンボールレジェンズの、なんか再生リスト作っとるんよ。ジョニコンチャンネルの、で、1000本超えとるから、なんやろ、ドラゴンボールの2の方やね。ジョニコンチャンネルの再生リストのドラゴンボール1個はもう1000個超えとるから、2の方に、ティーシュバグのな、ショート動画メッセージ入れとるんよ。その悟空がな、身勝手の悟空の悟空がなんか、ティーシュバグを起こするんよ。それのティーシュバグの原因とこの、友情ランクなんちゃうっていう、なんか、これで、なるんかなっていう話をか、思っとって、じゃ、まず上げ方いこうか。1個は、こう、イベント行くやろ。イベント出てな、これでな、まず1個目はね、ストーリーでも OK なんよ。じゃーん、言ってまんよ。一個は、ストーリーでも OK な感じやし、これはね、こうなんか、普通のクエストでもええよ。いや、普通のクエストで、こう、行くやろう。で、これでな、バトル開始で、3人選ぶんよ。これ来るやろう。3人選ぶんよ。この、1、2、3。この3人選んでやろう。この、参加する3人だけやね。この3人だけは、微妙に友情ランク上がるんよ。微妙やね。ほんのちょいもう微妙に上がる感じやけど、チリも積もればやから、これはな、レジェンズはな。だからこれが大事なんよ。微妙に上げてくやつだね。いや、ちょっと戻ってもって、これがまず1個目やね。友情ランクの上げ方1個目と、あと2個目はこれなんよ。この強化でな、オラと一丁やろかやで、ね。オラと一丁やろかで、これを一気にグイーンって上がる代わりに、一人だけなんよ。選べるんだな、これ。一人だけね、ほら。一人だけ、一気にグイーンって上がる感じなんよ。一人しか上がらん感じやね。で、ま、つまりこの初心者用の動画今言うとるけど、三つ目が、これやって。三つ目がな、これ、イベントでたまに来るんよ。これやわ。ほら、これ、イベントでな、たまにこういうのが来とってな、こうやって、一日これ一回塗っとるやろ。一日一回でな、じゃあこれにしようか。これ行ってみようか。で、参加したキャラ、3人が一気に上がるんよ。最初に言うてやつと2回目に言うてやつの合体バージョンやね。ここの、身勝手の極意悟空、ビーストご飯やろう、ヒット選んでやろう。この3人が一気に上がるんよ。行こうか。やったるで。試しにわしが倒そう思うとる。さて、わしが、グリーザの敵を、グリーザロベスの敵を取ってるわ。さて、わしが、これが身勝手の極意やねん。やったのはオラに託してくれた誰が。おお、そうかやで。いきなりにそうかやった。まあ、こんな胸って。仲間を傷つける奴は許さねえぞ。わしも許さへん。いうわけで、これが一気に上がり読み取ってな。これで、ほら、召し上がったやろ。ほら、ヒットも上がる感じやし、身勝手の極意の極も上がる感じやし、ご飯、あ、ビースト17になったわ。これが三つ目なんよ。この三つで、友情ランク上げる感じなんよ。で、これ言いたかったんと、次行こうか。リストやね。じゃ、友情ランクってな。俺の時飛ばしを超えることはできない。そう思ってた。うん。これな、友情ランクってな、なんかどれをどう上げたらいいかなって言うとこうか思うよ。まずちょい言わせて、これで友情ランクにするやろう。友情ランクってやるやろう。ほら、結構上がってるやろう。ちょ、下まで行ってもいいよ。画面用意する人ちょい目閉じたって。画面用意する人目閉じたって。すまへんすまへん。下まで行ってもいいよ。画面、あ、すまへん。来たわ来たわ。目開けてよ。あ、ちょ、まずコメント来とる。うん。なんか、コメント大きいコメント大きい。なんだっけ、その、ほら、これ、一番下な、シャロットだけ1なんよ。シャロットだけ友情ランク上がらんから、シャロットに友情ランク上げるクエストは意味ない感じだね。で、左の天津飯から2になってるやろ。あとはもう全部2以上にしとるんよ。全部上げた感じやし、あと私こんな、もっとなんけどこんなおる。で、一回上戻ろうか、ちょ、待ってな。俺の時飛ばしを超えることはできない。戻った、戻った。これ、ほら、上から見てこうか。この、悟空もな、134って気にせんといて、ご飯ビースも17と、ヒットの14もそうやけど、
これはもうあげるキャラおらんから、この3人適当にあげとるだけで、身勝手の極意悟空もこれ134になってるけど、ワンチャンな T 字バグってなんやろ、そのこの悟空の身勝手の悟空の友情ランクがやたら上がっとるから怒っとるんかなっていうイメージがあるんよ。あと石の数だね、石の数がわしおかしいんと滅亡っとる感じなんと、あとやっぱ運営さんのレジェンズのバグが重なって T 字バグが起こっとるんかなっていう、そのもう一個言ってもらった T 字バグのやつだね。でこっから見ていこうか。この紫のスーパーサイヤ人2のご飯のレベルじゃ友情ランク10からだね。あ、押してもとすまへんすまへん。でこれな、なんでこれ言うか言ったら、イベントなんよ。イベントでご飯とかな、これ10やろう、ロゼとかこれ10やろう、ロゼちゃうわ、ブラック悟空やわ、これ10とかにしとくことでな、次のイベントまた来るわけなんよ。その時に強化素材くれるんよ。そやからこれ今のうちになんか見て、リスト見て10にした方がいいよって思ってまう。ほらこれちょっとゆっくりスワイプしてまうよ。ほらご飯とかやろう、この10の人、10も結構ブロリーまでやね。でこれ10やろう。で緑のこれゴジータやわ、ゴジータから5やね。この辺もちょいスクロールしてまうよ。下にちょっとずつなスクロールしてもて、これもな持っとるやつこの辺5にしといた方がええよってわけね。みんなもそしたらあれやんか、次イベント来た時に一気にもう5になっとったら一気にもう強化素材いきなりもらえるわけやんか。そやから結構5おるんやね。あ、これ海洋剣悟空とかおる。あ、これベジット、これベジットだけ言わしたって。このベジットが昔のレジェンズリミテッドの強いベジットやね。昔なんで強いんやけど、これ5なんよ。5やけど、わしこれだけ4までしかいかんかったんよ。で、なんか、ねえろ、強化素材もらうの遅れて思ったけど、ここの、元気玉悟空から3やな。この辺も、3やね。ブルマも3やね。あ、じゃ、これブルマはたまたまなんかな。うん、この辺も3にしとくて、あ、もうここまでやわ。この、ブルー悟空までが、紫のブルー悟空までが3やわ。あとは、ベジータ。この、ウルトラのベジータ、紫やね。こっから2やわ。ブルマとかやね。スワイプしてまいよ。この2にするのは、必殺技覚えるんよ。必殺技覚えるんと、あとは、なんやろ、1やったらあれやから、もう上げるキャラおらんから、2にしとるんと、ワンチャンなんやろ、次のイブが来た時な、スタートダッシュ切れるわけやんか。1から上げるよりなんか2から上げた方が早いわけやんか。そやから全部もう、上がるやつは2にしとるんかな。必殺技覚えるんが、なんか早いんかな。シャロットやね。シャロットが覚えるんよ。これどうやろう。あ、でも、あ、これ、怒りのカメハメの悟空も2やわ。こんな感じやけど、結構ちょいみんなお目当てのキャラ見つけちゃったな。お目当てのキャラおったら、あ、このキャラは2までで OK なんやわってわけやんか。それから、これ見ることをおすすめしまう。これがリストやね。3つ目のリストやわ。1個目が友情ランクの上げ方やろう。2個目が T 字バグ言うたやろう。3個目がこのリストやわ。ゆっくり見ちゃったな。通り過ぎたら、ちょい、あれやで。止めて戻ったりしちゃったな。これ結構重要なリストなんかな、思っとる。最新版やね。最新の友情ランクのリストやわ。結構おる感じやね。あ、このエクストリームの5字ってあれやで。なんか、エクストリームなのに強いんやでってなんか言うとったけど。な、結構足持っとるな。あ、これ、特殊が防御の。じゃ、特殊が、この緑のあれやわ、悟空なんか。特殊で防御するよな。これも使える感じなんよな。わし好きなんよな。結構最新のは持っとらんねよ。わし石集めとるから。ガチャ引かへんから。ガチャは無課金チケットやから。な、これ、あ、黄色のブルーベジータ進化やわ。懐かしいわ。この青のラディッツ。これ初期でめっちゃ役に立つやつやね。タイヤ人の体力上げるやつやろう。ここまでやわ。いうわけで、もっとらんのも、これちょい、軽く、なんかスクロールして見せてこうか。結構もっとらん感じやけどな。あ、こんなもっとらんのやね。こんなもっとらんけど、うん。いうわけで、あと、これな、右上の石の数見たって、122,248個。うん。これもな、若干 T 字バグの原因になってるんかなは思ってまうけど、うん。まあ、これ今回やったんが、友情ランクの上げ方3個の方法やろう。
優勝ランクのリストやろう。あとわしのジョニゴンチャンネルのドラゴンボール2の再生リストに載っとる T 字バグのこれが原因なんかなって、ダイヤの数と、なんやろ、その、うん、なんか友情ランク、身勝手の極意だけやったら高いんが、なんか、若干原因なんかなって話を今日してもらった。というわけで、最後まで見てくれたときに、よかったら、チャンネル登録、高評価、よろしく頼みます。で、みんなもな、ジョニゴンさんと一緒にな、ドラゴンボールレジェンズ、うん、最後まで、愛してんで、仲間になるな。ほな、あったかくして、寝るやで。チャットをつける。レアランチャー、これがオーラたちの力だ。